BTS の RM が愛した家具デザイナーがいます。木の節や割れ目さえも美に変えた人です。1905年、アメリカ・ワシントン州で生まれた彼は、日本とインドで伝統的な木工を学びました。第二次世界大戦中、収容所で過ごしながら、木と向き合う哲学を深めていきました。節やひび割れ、自然な形を生かす、ライブエッジ、スタイルで有名です。RM は彼の家具を作業部屋に置いて、自然と共に過ごす空間を作りました。このデザイナーの名前は、ジョージ・中島です。